私は田村和弘の心の中にある子供たちへの思いが形となった存在です。子供たちがキラキラした目で楽しい、よかった、見て楽しかった、頑張れ、そう思って楽しく帰ってもらえるように、僕は子供たちの前で戦って、そして夢に向かって頑張るっていうことがこんなにも素晴らしいんだということを伝えたいと思います。